こんにちは。高校部門でエントリーしたタクです。作品タイトルは、人と自然が共存できる世界です。この作品内で最も注目してほしいところは、町の中心地である中央駅周辺です。町の中心部なので、しっかりと発展させつつ、かつ木をビル街の様々なところへ植えていき、緑を増やしました。まず SDGs の目標15の陸の豊かさも守ろうのために、町の真ん中に大きな自然公園を作りました。この自然公園は陸と海の共存をテーマにして作られたもので、上から見た時の形が大曲図となっており、陸と海の両方があってことの自然だということを示しています。まず、なぜ生物の絶滅が進んでいるのかということについて調べたところ、地球温暖化によって生物が住める場所が減っていっていることが一番の原因だと分かりました。そのため、自然公園内には陸、海、両方の生物にとって住みよい環境を用意しました。この町にはモノレールが町を取り囲むように走っているのですが、このモノレールの路線を引くときに直線を引けるプログラムを使用しました。それ以外にもビルの1階部分だけを作って、それを上階にコピーしていったり、建物を作り終わった後に色を変えたりと、建築で大いに使用しました。街づくりにおいて意識したことは、まずできる限り空き地を少なくすることです。それ以外にも中央駅周辺に高層ビルを固めて、一目でどこが発展しているかについて分かるようにもしました。また、これはとあるホテルの中なのですが、できる限り内装にもこだわりました。以上で動画は終了です。ご視聴ありがとうございます。以上で動画は終了です。ご視聴ありがとうございました。